碇シンジやんでしょって言われて、幸薄い役がよく来るんですね。プラグスーツ着るんかっていう。今手を挙げてくれてありがとうございます。そこら辺行きますよ。一番最初にエヴァンゲリオンやりますってなった時に、僕のイメージなのか知らないですけど、碇シンジやんでしょって言われていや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 、なんか多分僕過去に作品やらせてもらった時にやっぱどうしても幸薄い役がよく来るんですね。不幸が背負ってる方がなんか好まれるようで、なんかそういう風に違いますよとはっきり言ってやりました。はい。これを見て育ってこなくてよかったと逆に思いました。多分見ていたら、今見て勉強してる最中なんですけど、でもこれをもし知ってたらやるって言えないかったなと思ったので、逆にラッキーと思ってます、はい、一番言われたのはプラグスーツ着るんかっていうことはめっちゃ言われましたお楽しみにって言っときました